月19日に発売になりましたばかりの新曲「発車のベルが長すぎる」から聴いていただきました。皆様こんにちは。これは町田鈴木楽器さんの、ね、キャンペーンもコロナ期間中はなかなかやることができず、3年ぶりにこの町田でようやく歌えることができました。今日は最後まで頑張って歌います。どうぞ応援をよろしくお願いいたします。この発車のベルが長すぎる発売になったばかりということで、皆様もまあなかなかねあまりまだこの歌をお聴きになってらっしゃらないと思いますからね、この歌早速聴いていただきましたけれども、三岡翔太を今日初めて見るよという方どれぐらいいらっしゃいますか。あ、どうも皆さんこんにちは。どうも初めまして。一番前で、どうもすみません、一番前だと大きく見えますよね。こんなにね高い高台で、高台からね歌わせてもらってますけれども、三岡翔太、平成5年生まれの28歳、もう来月の29歳なんですけれども、早いですね、20代の演歌歌手も今やあの演歌男子とかって言ってね、みんな頑張っておりますけれども、僕も負けず劣らず負けてる劣ってる分かんないですけど負けず劣らず頑張っております。今年でデビュー7年目なんですけれども、高校1年生の時に僕の師匠がですね、作曲家の水森秀夫先生という先生でいらっしゃいまして、まあ、山内圭介さん、氷川きよしさんね、たくさん育てていらっしゃいますけれども、その水森先生に高校生の時にスカウトしていただいてから4年半、デビュー前までですね、ずっとお稽古をつけていただきまして、それで、まあ、デビューさせていただいて7年、今回の作品が8枚目のシングルとなります。生まれが静岡県の藤枝、そして、小学4年生で横浜の金沢八景というところに移り住みまして、そこで演歌歌謡曲に触れ合っておりました。そんな僕の歌なんですけれども、まあ、拳を回したねギンギンの演歌も僕も大好きでございまして、オリジナル曲に作っていただきました。灯台あかり聴いてください。思えばこの作品で、ここでキャンペーンをやらせていただいてからですよね、多分ね、それからコロナに入ってしまってっていうことなんで、久しぶりにこの町田の鈴木楽器さんで歌わせていただきました。灯台あかり聴いていただきました。ここからはですね、三岡翔太キャンペーン名物、キャンペーン名物って自分で言ってるんです。もうデビューのその日のレコード屋さんのキャンペーンから、もうずっと続けさせていただいておりまして、最近ようやくですねこのコロナでちょっとずつキャンペーンが復活 してきて、またこれも久々に、今日もやれるっていう企画があります。三岡翔太の昭和の夏メロのカバーコーナーなんですけれども、今日皆様にお集まりいただいた、この皆様にですね、ぜひ僕がこの後歌う歌を決めていただこうというコーナーでございます。お店のですね、お品書きに見立てた翔太のお品書き、本日のお品書きです。どうぞ。はい、はい、あ、後ろのポスターが新曲バージョンになりましたね。あ、そうです、そうです。これずっと灯台明かりだったんですよ。ずっとコロナ禍サボってたんでね。そうね、本当に久しぶりにこのお品書きでございます。はい、なんとですね、まあ、僕も生意気ながら2枚ほどカバーアルバムを出させていただいておりまして、はい、そのカバーアルバムも実はこういう形で、レコード屋さんでのキャンペーン、あ、今出していただいて、ありがとうございます。若かりし頃のね1年目と2年目です、ね、5年ぐらい前、はいはい、まだ痩せてる頃です。そんなこと言わなくていいんです。まあ、このね企画からこのアルバムも生まれたということでございまして、今日はですねそんなカバーアルバムの中に入っている曲もちょっと入れさせていただいておりますが、6曲用意させていただきました。はい、このお品書きって初めての方っていらっしゃいますか。はい、あ、もうね、初めましてですもんね。こんにちは。このシステム的にですね、この中から多数決で2曲に絞らせていただいて、はい、その2曲を歌唱させていただくという形でキャンペーンをさせていただいております。はい、
では後ろの皆さんちょっと読みづらいと思いますので順番に読み上げます、はい、霧島昇さん昭和15年の誰か故郷を思わざる、はい、これね、昭和15年です、ね、昭和15年戦前の古賀メロディーですね、はい、花摘むのべに日は落ちてみんなで肩を組みながらはい、よく止まりましたね、半分ぐらいのところで、ね、ワンコーラス歌っちゃうんでもう二度と、ね、選ばれることないです、いつもね同じことやってるとつまらないですからね、はい、昭和21年です、田畑芳雄さんの帰り歌バータイアンでございます、定畜レコード僕は所属します、はい、定畜レコードのレジェンドでございます、田畑芳雄さんもこういうギターでねオースっていう、あ、おーすげー、今ハモりましたちょっとパタヤみたいなね、あのちょっとこう ね、あのマドロスっぽい感じのね、あ、衣装が、お服がね可愛らしいですねこれどんな歌でしたっけ、波の背の背に揺られて揺れてあ、これちょっと歌いすぎですはい、ですね、昭和30年の伊橋道也さん、はい、女船頭船頭歌、ね、これも名曲で昭和30年嬉しがらせてという、ね、出だしが印象的な三橋さんの初めてのね、三橋さんにとっての初めての大ヒット曲ということでございます、あ、そうなんですね、はい、そして昭和38年の春日八郎さん、長崎の人、三橋さんとくれば春日さん、これね、もう長崎の人多いですよね、あ、今出だしが恋の涙か袖の花がいいですね、あの全国旅行支援を使って長崎に行ってみたいですそして昭和39年東京の日をいつまでも、これもね、まあ、残念ながら新川次郎さん今年お亡くなりになってしまいましたけれども、名曲でございます、雨の外苑夜霧の日々、いやもう皆様ご存知ですね、東京オリンピックの年の曲です、はい、そして昭和50年ですか、細川たかしさんのデビュー曲です、心残り、はい、私バカよねおバカさんよねというね、これは私バカよねっていう歌詞、あのタイトルだったらしいですね、元々ね、あ、元々ね、うん、というこの6曲でございますけれども、この場でですね、何かこれをちょっと三岡に一つ歌ってほしい、この中から三岡ちゃんとねカラオケで歌います、この後これ選んでいただきたいなという曲がありましたね、女船頭歌心残り2曲歌わせていただきます、どうもありがとうございます、どちらから行きましょうか、では女船頭歌から行きましょうね、久しぶりに歌うのでちょっと歌詞を上げてください、靴紐がね届けてるこれ、まあまあまあいいですか、ちょっと直していいと見苦しいところ、あのこれもね名物なんですよ、靴ひもがほどけるっていうね、靴ひもがほどけるここに入れちゃうっていうね、って言われた女じゃあ行きましょう、女船頭歌です、お願いいたします、翔太のお品書きの中から今日のご注文、女船頭歌心残り、この2曲をお届けいたしました、どうもありがとうございました引き続きですね、このこういうようなカバー曲ですね、まあ頑張って歌い継いでいきたいなと思ってるんですけれども、ぜひ翔太のお品書きというカバーアルバム、これ12曲ずつそれぞれ入っておりますんでね、もし気になる方はぜひチェックしていただいて、楽しんでいただきたいと思います、まあ、この10月の19日に僕が発売になりました、僕にとって、8枚目のシングルとなります発車のベルが長すぎる、このカップリング曲には幸せの歌という曲が入っておりましてですね、この幸せの歌とても陽気で、ね、なんかこう辛いこの数年、ここ数年ね、コロナでなんかちょっとこう落ち込むようなことが多い、この時期になんかぴったりじゃないかなって自分の中でも思う、まあこれを歌って自分が自分
自分でこうこれこの曲によって励まされているようなそんな気持ちになる歌なんですけれども、これもともとですね、僕の師匠作曲家水森秀夫先生がバンドマン時代にですね、横浜の方でビアホールでですね弾いていた時に、そのビアホールのテーマソングとして作られたそうで、その水森秀夫先生が19歳頃に作った曲だそうですから、約55年ぐらい前の作品なんですけれども、まあ、こんなご時世だからみんなで一緒に歌おうよというこのメッセージがなんかこう刺さるんですよね。手拍子がですねこの曲にはありまして、皆さんにぜひこの手拍子で参加していただきたいところがあるんです。これをちょっと皆さんちょっと今から練習したいなと思うんですが、よろしいでしょうか。お手を拝借、歌い出しのとこなんです。さあみんなで歌おうよパンパンパンって、あ、もうなんかすごい打ち合わせしたみたいにねありがとうございます。さあみんなで歌おうよパンパンパン、幸せの歌をパンパンパン、この2回がですね頭のところにありまして、で真ん中の方でですねちょっとこれ難しいんですよ、ややこしいんです。裏打ちっていうちょっとですね高度な技術どんなに嫌なこともパンパンということがあるんですよ。そういうことがあるんですよ。もう一回これもあるんです。どんなに辛いこともパンパン、そうなんです、こういうことがありますこういうことがあります。まあよろしければぜひみんなで歌っていつかね盛り上がれたらいいなと、そんなふうな願いも込めまして新曲のカップリング曲です。皆様お手拍子よろしくお願いします。幸せの歌です。幸せの歌、最初の頃なんかね僕もこうやってこうね皆さんに教えさせていただきながら、ね、やるのもなんか自分が自分でこう歌いながら混乱しちゃってね、ようやくなんかちょっと頭の中で整理がついてやれる今日この頃でございます。ありがとうございますこうやってね、まあ、手拍子とかそれからまたみんなでねカラオケで歌っていただいてももちろん楽しい歌が、僕にとってこういう歌も今までなかったので、ね、明るく楽しくみんなで歌えたらいいなという気持ちでいます。幸せの歌もどうぞ可愛がってください。よろしくお願いいたします。新曲発車のベルが長すぎる、まあ、タイトルが長すぎるとよく言われるんですけれどもまあ、男心ですね、恋とお別れをするために、まあ、こう列車に乗るわけですけれどもなかなか出発しないと思ってしまうぐらいなんか早く出てくれってなんか、ね、早く次のスタートが切りたいっていうことを言うんですけれども、実は心の裏腹になんか、まだ断ち切れない未練心があるんじゃないかなとか、そんな風なことを想像してしまうような歌詞でございます。なんかなかなかねこう出発する瞬間を描いた歌謡曲っていうのも珍しいんじゃないかなと僕もいただいた時にそう思いました。どこかこう昭和の夏メロ感を今回はイメージして歌わせていただいております。なんか庄司太郎さんとかね藤山一郎さんのみたいなそういう感じのね、ぜひ発声で歌ってみてもいいですし、まあ、フランク永井さんのようなねムード歌謡の雰囲気で歌ってみるのもありかもしれません。この歌も本当にカラオケでもね歌いやすいというふうに皆さんおっしゃってくれますので、ぜひ覚えて歌っていただきたいと思います。今日は最後までお付き合いいただいてありがとうございました。発車のベルが長すぎる、頑張ってまいります。どうぞよろしくお願いいたします。それでは聴いてください。発車のベルが長すぎる。乗ってくる一人る人、どこへ行くのか帰るのか、ある涙に背を向けて、仕方ないさと別れたけど、今日はありがとうございました。
き楽器店 YouTube チャンネルをご覧の皆様、お元気ですか？三岡翔太です。この度10月19日に、僕の8枚目のシングル発車のベルが長すぎるが発売となりました。皆様ですね、この作品を聴いていただくとちょっと昭和にタイムスリップしたような、そんな気分に、なっていただけるんじゃないかなと、そんな風に思っていただけたら嬉しいなと思いながら、僕も歌わせていただいております。どこか懐かしくもあり新鮮なメロディー、非常に覚えやすいシンプルなメロディーラインですので、ぜひ、カラオケでもですね、レパートリーの一つに加えていただきたいと思います。出だしが乗ってくる人降りる人という、このね、あの普通のこの言葉の並びでございますけれども、これをもう朗朗感たっぷりと、乗ってくる人降りる人とね、ちょっとこうおおらかに歌ってみると、切なさが不思議なことにこれでね、哀愁がまた深みが出てくるんじゃないかなと、そんな風に思っておりますので、ぜひ、カラオケで朗朗感をちょっと意識して歌っていただければと思います。三岡翔太、発車のベルが長すぎる、応援よろしくお願いします。三岡翔太でした。バイバイ。